أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ವಾರಿನಿ ವತಶಿಗ ಇತ್ತನವ ಬದರ್ನಿ ಸಾಂಕಷ್ಟ ಸಹಾಬಾನು ಗೆಂಕ್ಯೂಗ ಶೂರಿಯೋಷ್ಟಾಗ ಇಜೆನ್ನಿ ಗೆಂಕ್ಯೂ ಸರೆತ ಸಹಾಬಾನು ಸುಯಿತೆನೋ ಶೋಸೈನು ಇಕುತ್ಸುಕಾಗ ಅತೊದೆ ಮಿತ್ಸ್ಕತ್ತನೊದೆ ವತಶಿವ ಸೊರೆರಾವೋ ಕೊಂದೋ ಇತ್ಸುಕ ಸಿತ್ಸುಮೆ ಸುರುಕ ಶುಪ್ಪಾನ್ ಸರೆರು ತೊಕಿನಿ ಸೊರೆರಾಮೋ ಫುಕು ಮರೆರು ತೋ ಇಯುಕೊತೊ ದೇಷ್ಟಾಗ ಇಚಿಬುನ ಹಿಸ್ತೋಬಿತವ ಕೊನೋ ರೆಕ್ಷಿ ಓ ಕಿಕುಗೊತ್ತೊನಿ ಯೊತ್ತೆ ಕರೆರಾಗ ಓ ಕುನೋ ಒಂಕೆಯೋ ಉಕೆತನೊದೆ ಕೊನೋ ಬುಬುಂವ ಸೆಕ್ಯೋದೆಮೋ ಸೆತ್ಸುಮೆ ಸುರು ಹಿಸೆಯೋಗ ಅರುತೋ ಕೈತೆಯಿಮಸ್ですからこの媒体を通じて人々がこれらのことを知ることができるように、そしてまたできるだけ多くの人々が聴取することができるように、いくつかの説教でそれを説明するのが適切であると考えました。いずれにせよ、この関係では最初に言及されるのはハズラト・ハムザです。彼は聖預言者の叔父であり、彼にとって非常に愛されていました。それは聖なる彼の様々な言葉とハズラト・ハムザの殉教の際に聖預言者の反応によって表明されています。いくつかのことが短く繰り返される可能性もあります。伝説によれば、聖預言者はハムザという名前がとても好きでした。ハズラト・ジャビル・ビン・アブドゥラは次のように伝えています。私たちの中の一人に男の子が生まれた時、彼は私たちが彼をどのように名付けるべきかと尋ねました。聖預言者はこう答えました。彼をハムザ・ビン・アブドゥル・ムタリブと名付けてください。これは私が最も好きな名前だと、ハズラト・ハムザの妻たちと子供たちに関して、タバカトル・クバラでは次のように述べられています。ハズラト・ハムザはアオス族に属したミラー・ビン・マリクの娘と1回目の結婚をなされ、彼女からヤラーとアメルが生まれました。息子のヤラーの名前にちなんで、ハズラト・ハムザのクニヤはアブ・ヤラーでした。ハズラト・ハムザの2番目の妻のハズラト・ホラ・ビンテ・ケース・アンサリアからハズラト・アンマラが生まれ、彼の名前にちなんで、ハズラト・ハムザはアブ・アンマラというクニヤを採用しました。ハズラト・ハムザのもう一つの結婚は、ハズラト・アスマー・ビン・オメースの姉妹であるハズラト・サルマー・ビンテ・オメースと行われ、彼女からハズラト・ウママと呼ばれる一人の娘が生まれました。これはハズラト・アリ、ハズラト・ジャファルとハズラト・ゼード・ビン・ハリサの間で論争があったのと同じウママです。彼らのそれぞれがハズラト・ウママが彼と一緒にいることを望んでいましたが、聖預言者はハズラト・ジャファル・ビン・アビ・タリブを支持することに決めました。なぜならば、ハズラト・ウママの母方のおばであるハズラト・アスマー・ビンテ・ウメースがハズラト・ジャファルと結婚していたからです。ハズラト・ハムザの息子のヤラの子供たちにはアンマラ、ファザル、ズベー、アキールとモハマドがいました。しかし、全員が死亡し、ハズラト・ハムザの子供もいなくなり、子孫もいなくなりました。ハズラト・ハムザの娘のウママに関するハズラト・アリ、ハズラト・ジャファルとハズラト・ゼード・ビン・ハリサの間の論争について先ほど言及されたが、ブハリでこの詳細が次のように述べられています。ハズラト・バラー・ビン・アジブは次のように語っています。聖預言者がゼルカダ月にウムラを行う意図をしましたとき、メッカの人々は彼がメッカに入ることを拒否しました。最終的に彼は彼らが来年ウムラのためにメッカに来て3日間滞在するという条件で彼らと和解しました。彼らが平和協定を書き始めたとき、これらはアッラーの使徒のモハンマドが和解を結んだ条件であ
あると書くときに、メッカの人々は私たちはこれに同意することができず、もし私たちがあなたをアッラーの人としてみなしたならば、あなたを止めたはずがなかったので、ここにはあなたのことをムハンマド・ビン・アブドゥッラにするべきだと言いました。彼は私がアッラーの人でもあり、ムハンマド・ビン・アブドゥッラでもあると言いました。彼はハズラト・アリに向かって、アッラーの人という言葉を消すように言いました。ハズラト・アリはこう言いました。決して消さない。神に誓って言います。私はあなたの損傷を決して削除しないと。聖預言者はその書物を取りましたが、彼は書く方法を上手に知りませんでした。彼はこのように書きました。これらはムハンマド・ビン・アブドゥッラが定めた条件です。彼らは鞘の中にある剣を除いて、いかなる武器もメッカに持ち込むことはなく、誰かが彼らと一緒に行きたいとしても、彼らはメッカの人々の中から誰も一緒に連れて行くことはなく、そして自分の仲間たちの中からメッカにとどまりたい人がいる場合、彼らがその人を止めることはないだろう。いずれにせよ、合意に従って彼が翌年にメッカに入り、その期間が満了した時、クレーシュ族はハズラト・アリのところに来て、約束された期限が満了したので、あなたの仲間、つまり聖なるムハンマド・サララフサロに、今ここを立ち去るように言ってくださいと言いました。したがって聖預言者はそこを去りました。ハズラト・ハムザの娘が彼についてきて、おじさんよ、おじさんよと叫んで言いました。ハズラト・アリが前に進んで彼女を連れてきて、彼女の手を握り、ファトマ・アライハサラムに向かって、あなたのおじの娘を一緒に連れてくださいと言いました。彼らは彼女を一緒に乗せました。そこでアリ、ザイドとジャファルはハムザの娘について論争を始めました。アリは私が彼女を連れてきて、彼女は私のおじの娘だと言いました。ジャファルは私のおじの娘であり、彼女のおばは私の妻だと言いました。そしてザイドは私の兄弟の娘だと言いました。それから聖預言者は彼女が自分のおばと一緒にいるべきだと決定し、おばは母親のようなものであると言いました。そしてアリに向かって、あなたは私のものであり、私はあなたのものであると言いました。そしてジャファルに向かって、あなたが顔立ちと性質が私に似ていると言いました。そしてザイドに向かって、あなたが私たちの兄弟であり、友人だと言いました。アリは、あなたがハムザの娘と結婚してくれませんかと言いました。そこで彼は、彼女は私の父兄弟の娘で、私は彼女のおじであると答えました。このような小さな問題でさえ、これらのイベントで解決されます。ガザでは、なぜおばに行くべきなのか、なぜ祖母に行くべきなのかというケースが時々ありますが、ここでこれらの決定があります。ハズラト・ハムザのイスラム教への改宗について、ラズル・オヌフによれば、イブネ・イスハクを除いて一部の人々がハズラト・ハムザのイスラム教への改宗についてあることを追加したと述べられています。ハズラト・ハムザは次のように語りました。私が激動に克服され、私が聖なる彼の宗教を信じると言ったとき、つまり彼の女奴隷が言ったことによって起こったそのすべての事件ですが、それはすでに説明されています。そして後ほど私は自分が祖先と民族の宗教を放棄したことを後悔し、この大きな問題について疑念と疑いの中で一瞬間も眠れずに夜を過ごしました。それから私はカーバー神殿に来て、真実さのために私の胸を啓発し、私から疑いと疑惑を取り除いてくれることをアッラの身元で祈りました。私が祈りさえ終わる前に、虚偽が私から取り除かれ、私の心が確信に満ちてしまいました。それから朝、私は聖預言者のもとに来て、自分のすべての状況について語りました。したがって聖預言者は、アッラーが私に不動を与えてくれることを私のために祈ってくれました。ハズラト・アンマービン・アブ・アンマーは次のように伝えます。ハズラト・ハムザビン・アブドゥル・ムッタリブが聖預言者にガブリエルの真の姿を教えるように頼んだとき、聖なる彼は、あなたが彼を見る勇気がないと言いました。彼は、なぜそうでしょうかと言いました。聖なる彼は
はあなたが望むなら自分の場所に座っていてくださいと言いました。伝説者は言います。それからガブリエルは多神教徒たちがタワーフを行うときに自分の服を置いていたカーバ神殿の板に降りてきました。それから聖預言者は目を上げてみてくださいと言いました。彼が見たとき、つまりガブリエルの両足が緑色のザブルジャドのようであることを見ました。その後彼は無意識の状況に倒れました。ザブルジャドはエメラルドに似た宝石です。ヒジラ歴2年サファル月に聖預言者はモハジェリンの一団と一緒にメディナを去ってアボワーに向かって出かけました。その中にはハズラト・ハムザも参加する機会がありました。この遠征ではハズラト・ハムザが聖なる彼の白い色の旗を持っていました。聖なる彼は自分の代わりにハズラト・アブ・サードをまたは別の伝説によればハズラト・サード・ビン・オバダをメディナのアミールとして任命しました。この旅では戦いにならずバヌ・ザムラとの和平合意に達しました。これは聖預言者自身が参加した最初の遠征でした。この戦いの別名はワッダンです。ハズラト・ミルザ・バシール・アマドさんはこれに関して自分の著書のシーラト・ハタムン・ナビギーの中で次のように述べています。剣によるジェハードの許可がヒジラ歴2年サファル月に掲示されました。なぜならばクレシ族の血生臭い意図と彼らの危険な行動に対してイスラム教徒を守るために緊急の行動が必要だったからです。したがって彼は同じ月にモハジェリンの一団を連れてアッラーの名前を唱えながらメディナを去りました。出発する前に聖なる彼は自分の代わりにハズレット族の首長であるサード・ビン・オバダをメディナのアミールに任命し、メディナからメッカへの道を南西に出発しました。そしてついにワッダンという場所に到着しました。この地域にザムラ族の人々が住んでいました。この部族はバヌケナナの支部であったため、これらの人々はクレシ族のいとこであるかのようでした。ここに到達してから聖預言者はバヌザムラ族の首長と話し合い、両者の間で合意に達しました。その条件は次の通りでした。バヌザムラはイスラム教徒との友好関係を維持し、イスラム教徒に対していかなる敵も助けないだろう。そして聖預言者がイスラム教徒を助けるために彼らを呼んだとき、彼らはすぐに来るだろう。一方、彼はイスラム教徒を代表して、イスラム教徒がバヌザムラ族との友好関係を維持し、必要な時に彼らを助けることを制約しました。この合意が正式に作成され、両者によって著名されました。そして15日間の不在の後、聖預言者は帰ってきました。ワッダンの遠征の別名はアブワーの遠征です。なぜならば、ワッダンの近くにアブワーの集落もあるからです。そしてこれは聖預言者の母親が亡くなった場所です。歴史家は聖預言者がこの遠征にバヌザムラに加えてメッカのクレシ族についても懸念していたと書いています。これは実際には彼のこのキャンペーンはクレシ族の危険な行動に対抗するためのものであり、クレシ族のキャラバンなどがアラビアの部族の中でイスラム教徒に対して生じさせ、その日々にイスラム教徒に非常に深刻な状況をもたらしていた有毒で危険な効果を取り除くことを意味していました。いずれにせよ、ハズラト・ハムザはこの戦いで聖預言者の旗を持っていました。ヒジラ歴2年、ジャマディウル・アブル月に再びメッカのクレシ族からの知らせを受けた後、聖なる彼は150人か200人と述べられた人数であるモハジェリンの一団とともにウシェラに向かってメディナを去り、自分の父兄弟のアブ・サレマ・ビン・アブドゥル・アサドを自分の代わりにアミールとして任命しました。この戦いでもハズラト・ハムザが聖預言者の白い旗を持っていました。この遠征で彼は多くの回り道をした後、最終的に海岸近くのヤンブーの近くのウシェラという場所
所に到着しました。クレーシュとの戦いは起こりませんでしたが、この中で彼はバヌ・ザムラとの同じ条件でバヌ・ムドラジ族と条約を結びました。その後彼は戻ってきました。バダルの戦いでは、今後の戦いへの挑戦についての言及は様々なハディースによってすでに言及されています。ハズラット・ミルザ・バシール・アムドさんはこれについての詳細を次のように述べています。軍隊がお互いに正確に顔を合わせていたが、神の能力の奇妙な光景により、当時の軍隊が並んだ順列は、イスラム軍の数がクレーシュにその本当の数より以上にむしろ倍になって見えており、そのため不信者は怯えていましたが、他方ではクレーシュの軍隊がイスラム教徒に彼らの実際の数に比べて少なく見えていました。その結果、イスラム教徒の心が勇気づけられていました。クレーシュ族は彼らの怯えていた心を支えるためにイスラム軍の正確な数を知ろうとしていました。このためにクレーシュの指導者たちはイスラムの軍の周りを走り回り、彼らの数を見て彼らの背後に援軍が隠れているかどうかを確認するためにオメラ・ビン・ワハブを送りました。したがってオメラは馬に乗ってイスラム教徒を一周しましたが、彼はイスラム教徒の顔と外見からそのような威厳と決意及び死への無関心を見て非常に恐怖を持って戻ってきて、クレーシュ族に話しかけてこう言いました。隠された援軍などは見当たりませんでしたが、クレーシュの人々よ、イスラム教徒の軍隊ではラクダの蔵の上に乗っているのは人間ではなく死が乗っており、ヤスラブの牛がまるで破壊を乗せているかのようなことを私は見てきたと。クレーシュがこれを聞いたとき、非常に不安になりました。彼らの保証人として来たソラカは非常に圧倒され、キビスを返して逃げ出しました。人々が彼を止めようとしたとき、彼は私に見えるものがあなたには見えないと言いました。ハキム・ビン・ハザムがウメールの意見を聞くと、彼はパニックに陥ってウトバ・ビン・ラビアにやってきてこう言いました。ウトバよ、結局あなたはモハンマドからアマル・ハズラミへの報復を望んでおり、彼があなたの同盟人であったので、あなたが彼に代わって身代金を払い、クレーシュと一緒に戻っていくことはできませんか？そうすれば、あなたの良い名声は永遠に残ります。自ら緊張していたウトバは、その機会を利用してすぐにこう言いました。はい、もちろん、私は同意します。ハキムよ、ご覧ください。結局私たちとこれらのイスラム教徒はお互いに兄弟であり、兄弟同士でまたは親子同士でお互いに剣を振るうのは良いことではありません。あなたがアブルハカム、つまりアブジャハルにいて、この提案を彼にも提示するべきだと。一方で、ウトバ自身はラクダに乗り、人々にこのように説明し始めました。親戚の間の戦いは正しくないので、私たちが帰るべきであり、私たちがムハンマドを彼の状態のまま離れ、彼が他の部族に対処し、その結果を見るべきです。そしてまたご覧ください。これらのイスラム教徒と戦うのは簡単なことではありません。なぜならば、あなたたちが私を臆病と呼んだとしても、私は臆病ではないが、私はこれらの人々を死の海底とみなしています。聖預言者は遠くから言葉を見てこう言いました。不信者たちの軍隊の中で誰かに高貴さがあるとすれば、それはあの赤いラクダの乗り手にあり、これらの人々が彼に従うなら、それは彼らにとって良いことです。しかし、ハキム・ビン・ハザムがアブジャハルに来てこの提案を提示したとき、時代のファラオであった彼がそのような話で騙されることはなく、彼はすぐによしよし、今ウトバが彼の親戚を見ているのだと言いました。それから彼はアマル・ハザラミの兄弟であるアミル・ハザラミを呼び出し、まるであなたの兄弟への報復が手に入っているかのような今では、あなたの味方であるウトバが何を言っているかをあなたは聞いたのですかと言いました。アメルは非常に激怒し、アラビアの古代の習慣に従って彼は服を引き裂き、裸になってこう叫び始めました。悲しいかな、私の兄弟は報復なしになるだろうか。悲しいかな、私の兄弟は報復なしになるだろうかと。この砂漠の声はクレーシュの軍隊の心の中で
敵の炎を増加し、戦争の炉は最大限に燃え上がり始めました。とにかく、アブジャハルの挑発は言葉の心にも火をつけ、怒りに満ちた彼は、兄弟のシーバと息子のワリードを連れて、不信者たちの軍隊から前進し、アラビアの古代習慣に従って、個別の戦いを挑戦しました。従って、アンサールは彼らと戦うために前に出ましたが、聖預言者は彼らを止めてこう言いました。ハムザよ、あなたが起き上がってください。アリよ、あなたが起き上がってください。オベダよ、あなたが起き上がってくださいと。これらの3人は聖預言者の非常に近親者であり、聖なる彼は危険な場所に最初に自分の親戚や最愛の人々が出るのを望んでいました。一方、言葉たちらもアンサールを見て、私たちがこれらの人を評価しないので、私たちと同等な人々が私たちの前に出るべきだと声を上げました。そこでハムザとアリーとオベダは前進しました。アラブの習慣によって最初に顔認識されました。その後、オベダビン・ムトラブはワリードの対戦相手になり、ハムザはウトバに、そしてアリはシーバに対して出ました。ハムザとアリは一つか二つの打撃で相手を殺したが、ウベダとワリードは二つか四つの良い打撃があり、最終的には両者ともお互いの手から重い怪我を受けて倒れました。そこでハムザとアリは急いで前に進み、ワリードを殺し、ウベダを自分たちのキャンプに連れてきました。しかし、ウベダはこの衝撃から立ち直ることができず、バダルからの帰る途中死亡しました。ハズラト・ハムザはまた、バダルの戦いでクレーシュ族の主張であるトエマ・ビン・アディも殺しました。バダルの戦いにおける事件についての伝説によれば、ハズラト・ハムザが酔っ払ってハズラト・アリのラクダを殺したと述べられています。これはアルコールが禁止される前の事件です。この事件の詳細がブハリで次のように説明されています。様々な伝説者がいます。ハズラト・アリ・ビン・ホセインは父親のホセイン・ビン・アリによって伝えます。ハズラト・アリ・ビン・アビ・タレブは次のように語りました。聖預言者と一緒にバダルの戦いに参加したとき、私は戦利品として糸のメスラクダをもらいました。そして別の糸のメスラクダが聖預言者によって私に与えられました。ある日、私は金細工などでも使用されるアズハルと呼ばれ、香りの良い草をそれらの背中に乗せて売りに行くと思って、それらの2頭もあるアンサール人のサハビのドアの前に縛りました。バニーケンカの金細工師の一人も私と一緒にいました。このようにして、この収入で私がこれから結婚しようとしていたファテマのワリマ式を行うと考えていました。ハムザビン・アブドル・ムトリブはこのアンサール人の家でお酒を飲んでいました。彼は一人の歌手をも伴っていました。彼女がハムザよ起き上がって太っている若いラクダに向かって進めという指揮を暗唱したとき、ハズラト・ハムザは興奮して剣を持って立ち上がり、2頭のラクダのコブを切り、それらの胃を引き裂き、それらのレバーを取り出しました。イブネ・ジュレーは語ります。私はイブネ・シハブにそれらのコブの肉を切ったかどうかを尋ねると、彼は両方のコブも来て、それを一緒に持っていったと答えました。イブネ・シハブはハズラト・アリが次のように語ったと言います。私はこれを見てとても悲しくなりました。それから私は聖預言者のもとに行きました。その時、ゼッド・ビン・ハレサも彼のもとにいました。私がこの事件について彼に知らせたので、彼はそこに行きました。ゼッドも彼と一緒で、私も彼と一緒でした。聖預言者がハムザのところに到着して、聖なる彼が怒りを表明したとき、ハムザは目を上げました。彼は酩酊状態にあり、聖預言者にも、あなたたちがみんな私の先祖の奴隷だと言いました。聖預言者はすぐに彼のところを離れて戻ってきました。これはアルコールが禁じられる前の話です。彼はそのような状況では彼と話をしない方が良いと言いましたが、ご覧ください。後でアルコールが禁止された時、これらの人々はそれに近づくことさえしませんでした。これはサハバがアッラーの命令に従う基準であり、彼らはすぐに酒壺を壊し、今日の人々がドラッグの習慣を徐々に諦めるというように、彼らは
は私たちが徐々に諦めるとは言いませんでした。ドラッグの習慣は間違いであり、イスラム教では禁じられているが、最初にその習慣に陥ってしまうが、それから私たちが徐々にこれをやめるので、私たちに猶予を与えられるべきだというのです。とにかく、これはその時に起こった事件であり、その後、彼らの犠牲の基準も高まりました。ハズラト・ハムザは確かにその後、自分が言ったことに恥ずかしくなったでしょう。バダルの戦いの後、バヌーケンカのキャンペーンに直面した時も、ハズラト・ハムザは最前線にいました。この戦いでも、ハズラト・ハムザが聖預言者の旗を持っていました。この旗は白い色でした。ハズラト・ミルザ・バシール・アハマドさんは、その詳細を次のように述べています。聖預言者がメカから移住してメディナに来た時、メディナには3つのユダヤ人の部族が住んでいました。それらの名前はバヌケナカ、バヌナジーとバヌクレザでした。聖預言者がメディナに来るや否や、彼はこれらの部族との平和協定を結び、お互いに平和と平安に暮らす基礎を築きました。合意によると、両者はメディナの平和と秩序を維持する責任があり、外部の敵がメディナを攻撃した場合、彼らは一緒に戦うだろうということでしたが、当初、ユダヤ人はこの合意に工作されており、彼らは少なくとも表面上はイスラム教徒との対立を引き起こさなかったが、イスラム教徒がメディナでより多くの権力を獲得しているのを見て、彼らの態度が変わり始め、彼らはイスラム教徒の増えている力を止めることを決心し、この目的のために彼らはあらゆる種類の合法的及び違法な手段を取り始めました。したがって彼らはイスラム教徒の間に分裂を引き起こし、内戦を始めようとすることさえ躊躇しませんでした。したがって伝説によれば、ある時アース族とハザラジ族の多くの人々が一緒に座って愛と同情を持ってお互いに話し合っていました。先導的なユダヤ人の何人かがこの集会にやってきて、ブアースの戦いについて話し始めました。これは移住の数年前にこれらの2つの部族の間で起こった危険な戦争であり、その中でアースとハザラジの多くの人々がお互いに殺されました。この戦争が語られるとすぐに一部の熱狂的な人々の心に昔の記憶がよみがえり、彼らは過去の敵対のシーンが思い出されました。その結果、お互いに嘲笑、罵倒、侮辱などをした後、同じ集会でイスラム教徒の間で剣が抜かれるようになりました。しかし、幸いなことに聖預言者はそれについて知らされ、彼はすぐにモハジリンの一団を連れてその場所に着き、両者に助言したり説得したりして冷静にさせました。それから彼は、あなたたちが私のいる時でさえそのような無知もまいな道を歩んでおり、神がイスラム教によってあなたたちに与えた彼の祝福、つまりあなたたちを兄弟にしたことを大切にしていないということを叱責しました。彼のアドバイスはアンサールに大きな影響を与え、彼らの目は涙を浮かべ、彼らは自分の行動を悔い改め、お互いに抱き合いました。バダルの戦争が終わり、至高なるアッラーはその恩寵により、クレッシュ族の大軍に対して彼らの少数と装備の欠如にもかかわらず、イスラム教徒に偉大な勝利をもたらし、メッカの偉大な指導者たちが破壊されました。そこでメディナのユダヤ人の隠された使徒の火が燃え上がり、彼らは公然とイスラム教徒を非難し始め、クレッシュの軍隊を打ち負かすことは大したことではなく、ムハンマド・サララルサラムが私たちと戦えばどのように戦うべきかを彼らに見せてあげるだろうと集会の中で言い始めました。したがってある集会の中で彼らは聖預言者自身の前でさえ同じような言葉を言ったこともあります。したがって伝説によれば、バダルの戦いの後、聖預言者がメディナに戻ってきた時、ある日彼はユダヤ人を集めて彼らに助言し、自分の主張を提示して彼らをイスラム教に招待しました。ユダヤ人の指導者たちは彼の平和的で思いやりのあるスピーチに次のような言葉で答えました。ムハンマ
ハディよ、おそらくあなたはクライシュの何人かを殺すことによって威張っています。それらの人々は戦いの技術を知らなかったのです。私たちと戦えば、あなたは戦士がどういうものであるかを知るだろうと。ユダヤ人は一般的な脅威だけにとどまらなかったが、彼らは聖預言者を殺す計略も図り始めたようでした。なぜならば、それらの日々に敬虔なサハバの一人であるタルハ・ビン・バラーが死に近づいたとき、彼は私が夜に死んだら、聖預言者が私のためにユダヤ人によって傷つけられないように、私のジャナーザ礼拝のために聖預言者に知らせてはならないことを遺贈したからです。とにかく、バダルの戦いの後、ユダヤ人は公然といたずらを始めました。メディナのユダヤ人の中で、バヌケンカが最も強力で勇敢だったので、彼らは最初に条約を破り始めました。したがって、歴史家によれば、メディナのユダヤ人の中で、バヌケンカが彼らと聖預言者との間の合意を破った最初の人々であり、バダルの後、彼らは非常に反逆的になり始め、公然と憎しみと死とを表明し、約束を破りました。しかし、このようなことにもかかわらず、イスラム教徒は自分たちのマスターの指導のもとで辛抱強くなり、自らのいかなる進歩も許しませんでした。むしろ、ハディスによれば、ユダヤ人と結ばれたこの合意の後、聖預言者はユダヤ人の福祉に特に気を使っていました。したがって、かつてイスラム教徒の一人とユダヤ人の一人が紛争しました。彼はすべての預言者たちに対するハズラト・ムーサーの優位性を言いました。それに対してサハビは腹を立て、彼はユダヤ人を厳しく扱い、すべての預言者に対して聖預言者の優位性を説明しました。聖預言者がこの事件について知らされると、彼は怒りを示し、そのサハビを叱責し、神の人たちの卓越性をお互いに説明するのはあなたの仕事ではないと言いました。それから彼はモーゼの一部の美徳を説明してユダヤ人を慰めました。しかしこのような親切な扱いにもかかわらず、ユダヤ人は彼らの邪悪さを増やし、最終的に戦争の原因はユダヤ人自身から生じ、彼らの心の敵意は彼らの胸の中で収まれることができませんでした。これは次のように起こりました。イスラム教徒である女性の一人が買い物のためにユダヤ人の店に行きました。その時、その店に座っていた邪悪なユダヤ人の何人かは非常にわいせつな方法で彼女をからかい、店主自身が彼女が気づかないうちに彼女の腰巻きの下の端をトゲなどで彼女の腰の服に貼り付けるといういたずらをしました。その結果、その女性が彼らのわいせつな態度を見てそこから戻ろうとした時、彼女は裸になってしまいました。それでユダヤ人の店主と彼の仲間は大声で笑い、あざけり始めました。イスラム教徒の女性は恥ずかしさから悲鳴を上げ、助けを求めました。その時偶然に一人のムスリムが近くにいました。彼はその場に駆けつけ、ユダヤ人の店主は戦いで殺されました。その結果、そのムスリムは四方八方から剣を浴びせられ、この熱心なイスラム教徒がそこで殺されました。この事件をしたイスラム教徒は国家の誇りから非常に激怒し、一方、この仕事を暴力の口実にしようとしたユダヤ人は一緒に集まり、暴動のような状況が起こりました。聖預言者がこれについて知らされると、彼はバヌケナカの指導者たちを集め、このやり方が良くないので、あなたたちがこれらの悪を控え、神を恐れるべきだと言いました。彼らは後悔を表明して許しを求める代わりに非常に反逆的な答えを出し、前との同じ脅威を繰り返し、バダルの勝利を誇りに思うべきではなく、私たちと戦えば戦士がどのようなものであるかがわかるだろうと言いました。結局、彼は仕方なくサハバの一団を連れてバヌクレザの砦に向かって出発しました。これが彼らが自分たちの行動を公開する最後のチャンスでしたが、彼らも戦う準備
ができていました。したがって戦争が宣言され、イスラム教とユダヤ教の力がお互いに対立しました。当時の習慣によれば、戦争の方法の一つは、片方が自分の砦に閉じ込められて安全になり、敵が砦を包囲し、そして時々お互いを攻撃するということでした。したがって、包囲軍が砦の占領に失望して包囲を解除する場合、それは包囲された者の勝利とみなされていました。または、包囲された者が対立に耐えられず、砦の門を開けて自分たちを征服者に引き渡していました。この機会に、バヌケナカも同じ方法を採用し、砦に閉じ込められました。聖預言者は彼らを包囲し、包囲は15日間続きました。最終的にバヌケナカのすべての力とプライドがなくなった時、彼らは彼らの財産がイスラム教徒のものになるが、彼らの生命と家族に対してイスラム教徒が何の権利も持たないことを条件に砦の門を開けました。聖預言者はこの条件を受け入れました。なぜならば、モーゼのシャリアによれば、これらの人々はすべて殺されるべきであり、合意によれば、これらの人々がモーゼのシャリアの決定によって扱われるべきでしたが、これがこの民族の最初の犯罪だったので、聖預言者の慈悲深き親切な性質は、最初の段階で最後の手段である極度の懲罰に傾倒することができなかったからです。しかし一方で、そのような裏切りで敵対的な部族がメディナに住むのもまた、友好を装った敵を育てるようなことでした。特にアースとハズラジの偽善的なグループがすでにメディナに存在し、外部からのすべてのアラブ人による反対もイスラム教徒を悩ませていたときに、そのような状況では聖預言者の決定はバヌケンカがメディナから追放されるしかありませんでした。この刑罰は彼らの犯罪と比較して、そして当時の状況を考慮すると非常に寛大的な刑罰であり、実際にはその中で自己防衛の側面のみが考慮されていました。さもないとアラビアのジプシーのような部族にとって引っ越しをするのは大したことではありませんでした。特に部族の財産が土地や庭園の形をとっていない場合です。同様にバヌケンカもそのようなものを持っていなかったので、ある場所を離れて別の場所に大きな平和と安全を持って移動する機会を得られました。したがってバヌケンカは非常に安全にメディナを去り、シリアに向かって移動しました。聖預言者は自分のサハビであり、彼らの同盟人の一人であるウベダ・ビン・サミットに彼らの出発に必要な手配と監督の仕事を委ねました。したがってウベダ・ビン・サミットはバヌケンカと一緒にいくつかの距離まで行き、それから安全を確保して彼らを送り出し戻ってきました。イスラム教徒の手に渡った戦利品は戦争の道具と金細工職人の道具に過ぎませんでした。バヌケンカに関するいくつかの伝説によれば、これらの人々が砦の門を開けて聖預言者に降伏した時、彼らの裏切りと反逆といたずらのために聖なる彼は彼らの戦闘員である男性たちを殺すことを意図しましたが、偽善者たちの主張であるアブドゥッラビン・オバイビン・サルールの勧めで彼はこの意図を諦めました。しかしこのことを証明するものはなく、学者たちはこれらの伝説を正確なものとしてみなしていません。なぜならば、バヌケンカが彼らとその家族の命を救うという条件で門を開けたことが別の伝説では明確に述べられているので、この条件を受け入れた後、聖預言者が別の方法を採用し、彼らを殺そうとすることがありえなかったからです。だからこれは完全に間違っています。しかしバヌケンカによって命が救われるという条件が提案されたことそのものは、彼ら自身が彼らの本当の罰が死刑であると信じていたことを示していますが、彼らは聖預言者からの慈悲を求め、死刑されないようにこの約束を保証した後に自分の砦の門を開けたかったのです。しかし聖預言者が自分の慈悲深き性質から彼らを許したとしても、神の目に
は、これらの人々が彼らの悪行と犯罪のために、彼らはもはや世界のスクリーンに生き残ることに値していなかったようでした。なぜならば、これらの人々が亡命した場所では、1年も経たないうちに彼らが病気になり、部族全体がその犠牲になり、つまりそれにかかって破壊したという伝説があるからです。バヌカヤナカの戦いがヒジラ歴2年ズルハジャ月に行われました。いずれにせよ、ハズラト・ハムザはその指揮を持っていました。ハズラト・ハムザの殉教に関しては、彼がオハドで殉教したということがすでに説明されています。このニュースは最初、夢を通してアッラーによって聖預言者に伝えられました。したがって、ハズラト・アナス・ビン・マリクは聖預言者が次のように語ったと伝えています。私は夢の中で自分が一匹のオス羊を追いかけており、そして私の剣の端が壊れたことを見ました。それで私がこれを解釈したのは、自分の民族のオス羊、つまり彼らの司令官を殺すことであり、そして剣の端が壊れたことは、それが私の家族の人だろうということでした。その後、ハズラト・ハムザが殉教され、そして聖預言者は多神教徒の指導者であったタルハを殺しました。ハズラト・ハムザのムスラが行われ、つまり死体が切断され、鼻と耳が切り落とされ、彼の胃が切り裂かれました。聖預言者が彼の状態を見たとき、聖なる彼は深く悲しみ、こう言いました。アッラーが私にクライシ族に対する勝利を与えてくださるなら、私は彼らの30人のムスラ、つまり切断を行うと。別の伝説では、聖なる彼が誓いを立てて、彼らの70人のムスラを行うと言ったことが述べられています。それに対して次の説が掲示されました。ワインアーカブトムパアーケブーベミスレマウーキブトムベワラインサバルトムラホワヘルレスサベリン。つまり、そしてもしあなたたちが罰するなら、被った被害と同じ程度の懲罰を与えるべきです。しかしながら、もしあなたたちが堪忍するならば、それは堪忍する人々のためには最善であります。そこで、聖預言者は私が堪忍すると仰せられ、自分の誓いに対する償いを払いました。ハズラト・イブネ・アッバースは聖預言者が次のように語ったと言います。昨夜、私が天国に入った時、つまり彼が幻影を見たことです。私はジャファルが天使たちと一緒に飛行しており、一方、ハムザが玉座に寄りかかっているのを見ました。ハズラト・アナスは次のように伝えています。聖預言者はオホドの日にハズラト・ハムザのそばを通りかかった時、彼の鼻と耳が切り落とされ、ムスラ、つまり切断されていました。そこで彼はこう言いました。もし私がサフィアの悲しみと苦痛を考えていなかったならば、アッラーが鳥や野獣のお腹から彼を蘇るように、私は彼をこのまま置きっぱなしにしたはずだと。それから彼が一枚のシーツで清片びらを着せられました。聖預言者がハズラト・ハムザの殉教と彼の死体を見た後、自分の感情を表明し、自分で忍耐をしただけでなく、ハズラト・ハムザの姉妹と自分の父方のおばにも同じことを強要すること及び、喪に服しているアンサーの女性たちが喪に服するのを止めるということの一部についてすでに語られましたが、これはハズラト・カリファトル・マシー・アラベによっても、自分がカリフになる前の年次総会での彼のスピーチで説明されています。私はそれを提示します。このことから聖預言者の高い道徳がわかります。とにかくここでこれを言及するのは適切です。以前は様々なハディースによって語られました。彼は言います。ハズラト・ハムザへの聖預言者の愛は、オハドの夜、ハズラト・ハムザの死体のそばに立って聖預言者が言った言葉によって表現されています。彼は次のように言いました。ああ、ハムザよ、今日私が持っている怒りとあなたの殉教の場所に立って私が引き起こされた痛みは、アッラーが将来私にそのような痛みを示すことは決してないだろうと。その時、彼の父方のおばであり、ハズラト・ハムザの姉妹であるハズラト・サフィアもこのニュースを聞いてそこに来ました。そこで彼女の忍耐力が失われないことを恐れて、
彼は最初は彼女に遺体を見ることを許しませんでしたが、彼女が辛抱すると約束したとき、彼はそれを許しました。いずれにせよ、彼女はハズラト・ハムザが殉教した場所に来て、抑圧者が胸を引き裂き、肝臓を取り出し、顔をひどく傷つけたような状態で、神のライオンと聖預言者のライオンおよび自分の最愛の兄弟の遺体が彼女の前に横たわっているのを見ました。胸が悲しみでいっぱいだったのに、サフィアは忍耐の約束を守り、彼女の口から焦りの言葉が一言も出ませんでしたが、涙をコントロールすることは誰ができるでしょうか。インナリッラーを唱え、泣きながらそこに座りました。悲しい静かな目に涙がいっぱいだったという状態でした。伝説者は言います。聖預言者もそばに座っておられ、彼の目も自然に涙がこぼれ始めました。ハズラト・サフィアの涙が止まると、聖預言者の涙も止まり、ハズラト・サフィアの涙が多くなると、聖預言者の涙も多くなっていました。この状態で数分間過ぎました。したがって聖預言者とご家族の嘆きは、これらのいくつかの静かな涙に他なりませんでした。そしてこれこそが聖預言者のスンナです。彼がメディナに入った時もまた、メディナ全体が喪に服し、ウハドの殉教者を追悼して家から家へと嘆き声が上がっている状態でした。聖預言者はそれを聞くと非常に痛みを持ってこう言いました。ハムザには嘆く者は誰もいません。もちろんご家族の人々が朝晩に我慢するようにアドバイスされていたので、誰がハムザのために嘆くことができますかと、アンサーの何人かは聖預言者のこの痛ましい言葉を聞いたとき、苦しみのあまり立ち上がって家に駆け寄り、他のすべての追悼をやめてハムザを悼むように家の女性たちに命令しました。見ているうちに四方八方からハムザを追悼する嘆きの叫び声が上がり、すべての家がハムザの喪に服しました。アンサーの女性たちは喪に服し、涙を流しながら聖預言者の慈悲のある家にも集まりました。聖預言者が騒音を聞いたとき、外を見るとアンサーの女性が多く集まっていました。聖預言者は彼女たちのために祈り、彼女たちの思いやりに感謝しましたが、同時に亡くなった男性を嘆くことは許されないと言いました。その日から喪の儀式は放棄されました。私たちの命が聖預言者の足元に犠牲になりますように、彼は私たちに宗教を教えるために精神的な空から降りてきたなんと偉大な道徳の教師でしょう。人間の本性の奥深くまで見ることができるこの預言者はなんと素晴らしい洞察力を持ち、賢哲であったでしょう。当時、もし聖預言者が殉教者を悼んでいたアンサーの女性たちが喪に服することを禁じていたなら、おそらく一部の心はこの苦難に苦しみ、この忍耐は忍耐の試金石となったかもしれませんが、ご覧ください。彼はまず彼女らの追悼を自分の叔父であるハムザに向け、その後嘆きを禁じたとき、まるで自分の叔父を嘆くのを禁じたかのようでした。アッラーの選択はもちろんアッラーの選択です。ご覧ください。人間の性質の微妙さと繊細さをよく知っており、自分のしもべたちの微妙な感情になんと素晴らしく気を使う立派な助言者をアッラーが自分の被造物のために使わしたでしょう。聖預言者のこれらの美徳を見ると、胸の中で心が惹かれ、彼を愛するようになり、心の中から自然にこのような声が上がります。私たちの命、私たちの富、私たちの子供たちがあなたの足元に犠牲になりますように。ああ、アッラーの人よ、あなたに何百万もの祝福と平安がありますように。ああ、その美しさと恩恵が不滅で際限のない海のようなものよ。ああ、アッラーの人よ、あなたに何百万もの祝福と平安がありますように。天と大地の唯一無二の神に誓っています。天と大地の彼のすべての生き物の中で、あなたが無比無礼のものであり、あなたのようなものは
いませんでした。これからもいません。ハズラト・ハムザの言及において、聖預言者のこの模範にも言及されました。これはここで終わりです。これから私は他の何人かについてインシャアラ将来言及します。あさってから新年も始まります。アッラが私たちに新年の祝福をもたらすのを祈っていてください。ジャマートにとってもまた、これがあらゆる点で祝福されますように、アッラが敵のすべての陰謀を破壊しますように、アッラが世界中に広がっているすべてのジャマートが自分の創造の目的を以前よりも増して果たすことができるのを助けてくださいますように。同様に一般的に世界のために祈るべきです。アッラが彼らを戦争から守ってくださいますように。状況はますます深刻になり、破壊が差し迫っています。何もわかりませんが、誰もが自分の利益だけを望んでいます。アッラのみが慈悲をもたらすことができます。抑圧された自分の兄弟たちのためにもまた多く祈ってください。アッラが来年あらゆる種類の抑圧と虐待からジャマート・アハマディアをऔर अपने मजलूम भाइयों के लिए भी बहुत दुआएं करें कि अल्लाह ताला आइंदा साल में हर किस्म के जुल्म और तअद्दी से जमात अहमदिया को महफूज रखे। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.